はい、モコフィットネスです。今日は、簡単な動画なんですが、開封動画です。偶然と言っていいんですかね。まあ落車したっていうお話があって、若干ペダルにもダメージがいってました。まあ買ってもいいレベルなんですけど、まあ買わなくてもいいかなっていうダメージだったんですが、実はちょっと前にペダルを、海外通販で頼んでいて、偶然にも新しいものをと、もう交換できるようになりました。はい、だから全然なんか罪悪感がなく品物をつけることができます。それはこちらです。ルックのケオブレードカーボンの、ツールドフランスの緑の限定バージョンです。はい、それじゃあ開けていきましょう。はい、こちらが開封する、ツールドフランスのこれ緑バージョンですね。黄色と白があります。三角、マイオジョーヌ、あと緑、マイオブランでしたっけ。はい、まあ緑好きなのもあるし、緑のジャージをよく着てる選手といえば僕の大好きなサガンですね。まあ何をとっても緑を選ばざるを得ない、この限定は僕にとってはもう絶対に買わなきゃいけないペダルでした。はい、じゃあ開けていきます。これはワクワクしますね。うわ、かっこいい。はい、で、そしてケオブレードカーボン、これはおそらく黒森なんですが、何気にこのケオブレードカーボンは4月か3月頃にモデルチェンジしてます。はい、前のはここの部分がまっすぐだったんですが、見えますかね、ちょっとこうくぼみができて、はい、あとはパッと見はなんか違いは見つからないんですが、スタックハイトも若干前よりもさらに、ここですね、スタックハイト、はい、若干短くなったそうです。だから、ダイレクト感も増したという一応メーカー側は言っています。じゃあアップで、かっこよすぎる。はいはい、で後ろもちょっとなんか入ってます。でここの横のルックという字も緑ですね。はい、で僕は基本的にペダルにこだわりはあんまりないです。ペダルによって膝の痛みとかも出るタイプではないので何でもいいんですが、まあシマノでもいいと思います。じゃあどうしてルックを選ぶのか、まあフレームがルックっていうのもあるんですが、ケオブレードをはめた時のあの音、パチンっていう音があるんですが、あれをが好きで、なんかはめてるなっていう、あのシマノ、まあタイムもパチンとはなるんですが、ケオブレードカーボンシリーズは結構パチンと入ります。あの入れたった感が、大好きですね。はい、ようやく届きました。で重さ見てみましょう。実測ですね。はい、重さです。116、軽いですね。で2つ230、まあ231。はいはい、でこれから、また2ヶ月ぐらい履いてレビューしたいと思います。今日はケオブレードの開封動画でした。あと、中にはクリートも説明書も入ってます。まあ多分説明書つっても、イタリア語かなんかでもうガッソリ書いてあると思うんで、まず読めないと思います。たまに日本語表記ありますよね。はどうかわからないんですが、はい、普通のノーマルのクリート入ってます。あとなんか入ってる。あ、じゃんじゃん、これは嬉しい。替えのプレートが入ってる。これは嬉しいですね。あのケオブレードってあの はめるときにこっち側になってたりして結構踏んでしまったりすることあるんですね、急いで。だからここの綺麗なデザインが結構傷ついてしまうんですよ。でそれ嫌だなと思ってたんですけど、スペアがあります。しかもそのスペアもこの緑です。これは嬉しい、これは嬉しいです。はい、皆さんよく覚えておいてください。で、あとあ、これは多分そのブレードを外すためのツールキットですね。はい、でちなみに最初からついてるのは、そのプレートの、硬さが12で、オプションで入ってるのは16です。
僕は硬い方のが好きなので、もしかしたら、いきなり交換してしまうかもしれません。はい、あの硬ければ硬いほどパチンっていうのがすごい勢いなんですよね。あれが好きで好きで仕方ないです。で、あの見た目とかや音とかそういうことばっかり言ってますけど、あの踏み心地も面が非常にこれ広いので、ルックはあの普通に、まあ当たり前ですよね、一番古いウィンディングペダルですもんね、間違いないですよ。あの非常にいい、ペダルだと思います。はい、 あとここが前回のタイプよりも若干あの滑らかになってます。あのいるかな、僕そうだったんですけど、前のタイプここが結構鋭利なんですよ、角張ってて結構もう怪我してたんですよ、乗るときに引っ掛けてでもこれ引っ掛けてあの切れることないですね、少し面が取れてます。はい、多分ルックの社員がここ引っ掛けて血出した流血した人はいるんではないでしょうか、いないですよね普通はいはい、そんな感じで、KO ブレードカーボン緑バージョンですね、はい、開封をしました。じゃあ、今日はこの辺で簡単ですが終わりにしたいと思います。で、ちょっとでも楽しかったらいいね、チャンネル登録お願いします。これのレビューは2ヶ月後にします。それじゃあまたお会いしましょう。バイバイ。